です。今日もバーサスフランスの解説をやっていこうと思います。では見ていきましょう。これは開幕 DT4 っすね。DT4。DT4 のつもりで DT4。それに対してフランスは、平積みっすね。開幕平積み。さあ、その平積みを見て、こちらは連組んでる。連組んだが、一回テトリスにしてから、ちょっと、連ですね。テトリスにしてから連。エルミノ、アイミノまでの6連か。6連まで繋げて、フランスを結構まあまあ、地形高くさせましたね。から、T スピントリプル。BTB 付きなので結構火力いきましたね。7ライン。さあ、TSD から、J ミノ、アイミノ、エルミノ、オミノ、オミノと取って、4連まで。さあ、どうだ、これは。T スピンダブルを総裁外して、この S ミノの置き方は先読みなんですよね。T スピンシングルからの T スピンダブルの先読みになっています。さあ、J ミノとエルミノの置きミスにすかさずテトリスを落ち込んで刺さる。まあ、ああいうね、置きミスに見えた、その、先読みというのもやはり、見えるか見えないかでだいぶ変わってくるんでね。先読みしないと置けないミノっていうのはありますから。これは、これも平積みに対し連かな連で、さあ、積んで積んで、TST から、連。しかし、どうだフランス、歩みの間に合うか ?4 連、5連、6連、7連、8連、9連、T ミノ、L ミノ、Z ミノ、J ミノまでの12連ですね。刺さる。歩みのを1回消費しちゃってたのかな多分。ちょっとそれが致命傷になって刺さりましたね、今の。まあ、もともとかなり有利は取れるぐらいの連だったので、12連なんで、そこにさらにミスが加われてしまうと、やはり刺さります。さあ、これはお互い穴が良さげで、テトリスと打って、フランスもテトリス。しかし、どちらも本当に穴がいいぞ、これ。総裁の外し合いで、総裁外して T スピンダブルから T スピンダブル、テトリスと打って、しかし、ここで穴バラがフランス側に行く。ここで穴バラが行ってるんで、それを見て、どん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 火力を送ってますね。テトリス、刺さる。まあ、比較的どっちも穴良かったけど、こちらの方が火力を送ってたのかな?それで、途中フランス側がばらけて、ちょっと掘り遅れて、こちらがどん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 、T スピンダブルとテトリスを駆使しつつ、火力を休まずに送ったんで刺さると。まあ、しっかりね、その、穴がいいのを利用しなきゃダメですからね。運がいい時は、やはり、それをしっかり、勝ちに持っていくっていうのも重要です。じゃ、もう一つ見ていきましょう。やはりその穴が良くてもね、それをうまく利用できなければ意味がありませんね。さあ、これは、これも同じですね。開幕 DT 砲に対してフランス側が平積み。さあ、どうだこれ。T スピントリプルから、そのまま連繋げた。3連、4連、5連。フランス側先読みの T スピンダブル。8連、9連、10連の2ライン消し。しかし、それをテトリスで相殺してなんとか耐える。2ライン消しを相殺外して、ダブルテトリスで、ダブルテトリスからエルミノの2ライン消し。相殺外してテトリス送るが、これは相手の BTB 付きの攻撃に4ライン消しだったんで、穴バラがちょっと来てしまいましたね。お互いテトリスで、これはまあどちらも BTB がついていないので完全相殺。これも BTB どちらもついているので完全相殺。さあ、アイラッシュ、リップクリーム攻撃で、これ先読みっすね。T スピンダブルから大美濃で掘っていくが、ちょっと地形がだいぶ不利。だいぶ地形が不利ではありますね。穴バラが、穴バラの差がちょっと厳しい。掘っていくが、早めに穴バラを解消したいところで、N ミノ、J ミノ、Z ミノ、I ミノ、J ミノまでの4連、4連まで繋げたが、フランス側が、S ミノの置きミス。S ミノ置きミスしたが、さあどうリカバリーするかといったところだが、4列連チックにしてきましたね。なるほど。I ミノ回転入れから、J ミノ回転入れで、T スピンダブルと。面白いリカバリーの仕方します。それに対して、こちらは、J ミノまでの3連。で、なんとか耐えていくが、
まだ不利ですね。地形的に不利。操作当てて、2ライン消し、エルミノエルミノ、ティースピンシングルから、Z、J、I、I。I、I で、なんとか、相手 STSD。STSD 組まれて危ないかと思ったけど、なんとかこちらもエルミノが間に合う。さ、まだなんとか、試合は継続してますね。ここら辺で五分になったかな。地形的に見ると、もう五分になってる感はありますね。三ライン消し。さあ、しかし、ジェルネールまでの7連が辛い。さあ、ここ、ホリレンのルート。ホリレンのルートで、エスミノ、エルミノ、アイミノまでは掘らずに、一回途切らせてからテトリスに来ました。さあ、再び、まだまだ、余裕がありそうな地形になりましたね、お互い。お互い回復して、万全な地形になりつつある。さあ、TSD。それを操作外して、テトリス撃たれるが、こちらも、火力を送って、フランス側 TSD。TSD じゃない、TST。TST なんで火力が高い。7ラインはやっぱり強いんですよね。さあ、操作外されて、テトリス、ST リックマジック。さあ、ここでまた再び穴原がかなり来てしまったんで、辛くなった。さあ、うまく掘ってって、エルミの、しかし辛いぞ。どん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 間髪を入れずに火力を送られて、エスティティックマジックパーティー。アイミの、ゼットミの、さあ、テトリス間に合う、危ない。さあ、きついか。リップクリームで、あと1ラインギリギリ耐える。なんとか耐えて、そこに STSD 組まれて、やばいぞ。しかしテトリス送って、なんとか相手に総裁に回せたんで、なんとかなりましたね。さあ、どうだこれは。強気に T スピンダブルテトリスから先読みで、再び TSD。さあ、長い。この試合は長いぞ。ジェイミのエルミノと突っ込んで、テトリスにしてから掘り合いのルート。さあ、ジェイミのアイミノとは繋ぎずに、ここでレーンを切って、テトリス。さあ、これで地形的には有利になったか ?T スピンダブルで、いや、言うて5分ぐらいか。まだ5分ぐらいかな。T スピンダブル。さあ、ここでしっかり操作外して、テトリスで、相手が地形辛いの見てるが、T スピンダブル間に合うか。T スピンダブル間に合う。しかし、テトリスから STSD、T スピンダブル、T スピンダブルと連続で火力を送って刺さる。ああ、長かったですね、これ。24万点対25万点。まあ、点数では負けてるけど、しっかり、立ち回りというか、決めれるところをしっかり決めた感じですかね、今の。さあ、これ開幕 TSD で、フランス側が、アイスピン。T スピンシングルにしたら、エルミノでパフェあったけど、相手から火力が来ていたんで、ダブルにしましたね。さあ、操作外してテトリス。操作外してテトリス、撃たれて、おっと刺さる。これはどうだったんだ?真ん中ちょっと高くしすぎたのかな?真ん中高くしすぎて刺さってしまう。これはちょっと、誤算でしたね。さあ、パフェ済み。パフェ済み対平積み。パフェがなかったね。中開けテトリスに切り替えましたね。さあ、いい地形で、テトリス、ティスピンダブル。から、ティスピンダブル、テトリスかな。フランス側も、穴的には相当いいので、まだまだ問題なさそうではある。さあ、ダブルテトリス撃たれて、こちらホリレンのルート。おっと、ミスる。エルミノから掘っていきたかったが、ちょっと、置きミスしましたね。さあ、ちょっと総裁に回りたいなって思って、相手の攻撃待って、しっかり総裁に当てて、エスミノ、エルミノ、ジェミノ、おっと、これはホリレン繋がる。エスミノ、ティミノ、ゼットミノ、アイミノまでの10連が刺さる。これはつも噛み合いましたね。しっかり、まあでもネクスト見て、堀のルート判断したのは良かったけど。それ込みでも、かなりまあ、つもが噛み合った感は今ありましたね。強い。さあ、どうだ?これは、欄干ですね。LJ で作る欄干という技術を使って、ティスピンシングル。ティスピンシングルからティスピンシングル。できるだけちょっと穴バラは避けたいので、こちらも操作当てながら、順当に火力を送っている。さあ、ティスピンシングルに対して、相手が STSD。
STSD で、両者どちらも火力を食ってますね。テトリスに対して総裁外してからテトリス、テトリス。それを T スピンダブルで総裁当てる。TSD 打って、フランスが T スピンシングルからの3ライン消し、2ライン消し。こちらは、5連までのホリレン。さあ、どうだ？これ地形余裕があるんで、総裁外していきたいところで、総裁外してから火力を送る。これ有利になりましたね。有利にはなったが、ここからどうしようかなと思って、ちょっと考えながら地形整えて、ディスピンダブルテトリス、ジェイミの Z ミの、ジェイミのまで。相手が地形辛そうなんで、無理やり火力作りに行ったが、フランスが結構ホリレン繋がってますね。サエルミのまで掘って、テトリス撃たれて、さあ、これは5分ぐらいに見える。P ミの T ミの、I ミの J ミのまで。先読みで T スピン作って、ここはシングルですね。シングルから、シングルにすることによって、テトリスがしっかり組めると。おっと？今のは何が起きたんだ？アイミノを突き刺さったのかな？それともティミノが、超えなかったのか？ちょっと見てなかったんですが、刺さりましたね。おそらくティミノを置きミスしていたように見えたが、ちょっと間に合わなかったのかな？それとも、暴発してしまったか？刺さる。はい。見てなかったんで、なんとも言えなかったですが、結果的に火力をこちらが送ってたのに対し、暴発か何かで刺さりましたね。はい。あ、じゃあこんな感じで今日もお疲れ様でした。よければチャンネル登録の方と、評価の方もぜひよろしくお願いします。ではでは、ありがとうございました。